ボディービルで作った筋肉っていうのは実は力がないんだよっていうふうに言ってる人がいるんですよ。で、ある部分では正解なんですよ。それはパワーリフターもっと細いパワーリフターと比べてそのベンチプレスの居上重量が少なかったりとかね、スクワットができなかったりとかっていうのあるんですけども、もともとそのバーベルを上げるのが目的でやってるわけではないし、別にそのバーベルを上げれなくても別にいいんですよ、うん、俺はそのバーベルを使わなくても腕の太さは負けないよとか、うん、足の太さは負けないよであればボディビルダーとしてはそれでいいと思うんです。だから本来の目的は筋肉 の、 そのデザインでありサイズでありなので、もともと目的がディスプレイ用の体作りなんですよね。だから強くある必要ないし、だから格闘家と比べて比較されても、うん、じゃあボディビルルールで喧嘩しようかっていうような形ですよね。なんか変な話ですけど、それだったら、ね、うん、負けませんよという形なんですよね、うん、まあ、でも筋断面積が増えれば筋力は当然ついてくるので、当然、はい、まあ、力がついて当たり前、当然強くはなるんですよ、はい、だからそんじょそこらのやつには絶対負けないんですけどその辺を履き違えてる小僧が腕相撲を申し込んでくるなかったですか昔は。まあ、ありましたね。僕らの時代って本当腕相撲が男の子なんですかね。絶対君後悔するよとかって飲み屋に行って友達と飲んでたら横の集団のやつが来て、お前らの飲み代と俺らの飲み代を腕相撲でかけようとかって言ってあかわいそうとか思いながら、当然僕らが勝つんですよ。勝つんですけど、でそいつらも意気消沈、いやいいよいいよとかって言ってやるんですけどね。そういう平井さんなんかあれですもんね、アームレスリングもともとはね、そうなんやってたんで、あれですよね、はい、僕も腕相撲すごい強くて一時期大会出たいなと思ってたぐらいなんで、多分この2人は腕相撲強いんですけど、まあでも中にはビルダーでも腕相撲弱い人もいます。まあまあいますよねその辺はね、あれですけど、まあ、そうやって僕らの時代は腕相撲は本当に怪我してでもやってましたもんね。そうですねまあでも今は怪我したくないんでしない、絶対やんないですね、絶対やんないですね一番やばいですからね、はいはい。